ネイルをしている皆さんのお悩みがメールで届いたんですが、キーボードが打ちづらいんですよね。キーボードをこの世から抹消してもいいんですが、さすがに気がめいると思ったんですよね。ということで思い切ってネイル専用キーキャップをつけたキーボードをネイルで打てているを作りました。作り方は簡単。3D プリンターで印刷してはめるだけ。実際に使ってみましょう。打てているっていうより、どこがどうなのかわからなくて困ってるですね。面白いと思った方はネイルじゃなくてチャンネル登録でイエローお願いします。